ワイプがめっちゃ綺麗になってる。いや、これでもまぐれ。今、ツイッチ配信してるじゃん。YouTube でツイッチの方が綺麗なんだよね。まず、一つ。まず、それが一つで、あと一つは、電気をつけてないからですね。今この時間電気をつけてなくて、これ今俺の前に窓がそこにあるんだけど、そこから入ってくる光によって、もう照らされてるくらいなんだよね。で、普通配信者さんって結構、自分の顔に対して、方向にライトが向くように、なんかその、ライトみたいのをつけてる人多いんですよ。なんですけど、僕はサボっているので、それがついておらず、基本的にはその、そっちの、後ろにある電気がいつもこうやって、普通に、まあ、つくんですけど、ついてて、それで配信をしてるんで、全然五光なんですよ。後ろに光あるんですよ。余裕で。だから、普段の俺の顔の写り普通にゴミなんですよね。余裕で。で、今日はツイッチだし、まあ、この光、窓の光しか、今ないから、まあ、綺麗だったよねっていう、だけなんですけど。まあ、ツイッチの方がね、ガスいっていうのはマジでそう。今話題の男ね、スティーブ・バンの話まだ終わってないのね。すげえ海外で話題になってたけど、海外で話題に、まあ、ツイッターだと日本でも話題になってたけど、まだ続いてるな、話。続いてるか。まあ俺どっちもいいと思うよ、マジ正直。飛びすぎ。飛びすぎでしょ。ああ、それ引いたわ。俺見てなかったんだけどさ、ビッグハウス。なんかスティーブ・ミラーだったんでしょ。で、しかも後々さ、なんか誰と誰がやってたんだろうって見たらさ、マジで誰、どっちもわかんなかったんだよな。笑ったわ、どっちもわかんなくて。みんな知ってた？俺ですら知らなかったんだけど。TBS の決勝でミラーやってるスティーブ使い、2人のスティーブ使いの名を俺は知らなかった。え、あ、オニンが名前変えた？なるほどね。あ、オニンなんだ。なるほどね。知らなかったわ。オニンが名前変えたんだ。はいはいはい。なるほどね。あ、それ納得だわ、それなら。え、もう一人は？何これ？元ネスさんや、振動？ああ、まあなんかネス、またいた気がする、その名前のやつ。いや、気もするな、なんかネスって言われたら、え？言われたらなんか確かにネス使いでいた気がする、その名前の人が。ん？なるほどね。で、決勝戦か。いろいろやってたか、最近。いつくしまとか。ウェイブとかもやってたか、見てなかったんだけど。シュートの剣が決勝やってんのだけ見たわ。その試合だけ見た。で、で、で。今度ポートプライオリティは今日日本人がかなり行くんじゃない？ 10 人ぐらい行くんじゃないかな。それこそあれじゃないの？この間の、なんだっけ？なんだっけ？
セーブキーだっけ、あれセーブキーだっけ、忘れちゃった。デルタか。で、優勝したハートさんも、ん？ハートさんが優勝したっけ？行くんじゃないの？な、結構行くと思うよ。ケンとかシュートンとか、あの辺行くっぽいし。あ、準優勝か。準優勝だけど、アクボラさんがもともと行くから、みたいな、あれだったか。梅木カニ鍋とかも行く？あ、そうなんだ。おもろいやん。カニ鍋さん行くんだ。ムラッシュで行くのか。まあ、今熱い男だしな。行くべき。痛い痛い痛い、強すぎ強すぎ。ちむずすぎ。ネスは分かってるとむずい。特にアリスさんも名前あった。え、アリスも行くんだ。あの風を使い行くんだ。ボードプライオリティは結構デカめの大会ですね。あ、てか最近はなんかね、大会でデカめか決まるっていうよりはなんかメンバーで決まるからな、正直。まあ、普通に数年前はさ、でかい大会に、おのずと強者が集まり、でかい大会が、まあそれを一番、まあレベルの高い大会になってたけど、まあ最近はさすがにちょっと時間も経って、まあ今回の TBH みたいな感じで、まあ強いプレイヤーでもなんかその参加表明があんまり立たなかったりとかして、まあそんなレベル上がらないパターンもあるから。まあ今だとやっぱ、まあ、誰が強い人が行くって言ったらね、それに連なって誰かが行くみたいなのよくある話だから。まあ、ボートプライオリティが大きいってよりは、まあ、強い人集まってるんじゃないって感じ。ミカーサーちょっと見てないけど、ひどかったらしいな。なん。なんだなんだなんだ。スイッチにしたしさ、なんかミラー配信みたいのも、ね、なんかできたら、できたらっていうか、まあ、それ俺の気分だけど、俺の気分とまあ許可が必要だけど、やってもいいよな。危ない。
割れた。うん、ミラー配信長くなっちゃうんだよな。まあ、最終日だけとかにするか。あのミラー配信っていう文化いいよな。俺も好きだからさ。俺はあんまやってないけど。